犬が見やすいアニメ見さしてみたーん。かわいいね姫、かわいいねかわいいね。すみませんでした。何やらこの動画が色味と動きがなんか犬に見やすいらしいんで、ちょっとじゃあ早速愛犬に見せてみたいと思います。どんな反応するかな。それではいきます。はい、3、2、1、どうじゃーん。じゃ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 ん。見てます。めっちゃいいじゃんやけど。マジで。うん。あ、めっちゃいいじゃん。めっちゃいいじゃん。マジかわいい。かわいい。やばい。待ってめっちゃいいじゃん。かわいいなお前。テレビ見ない。待って、マジかわいすぎる。やばい。見させて。ということで大変長らくお待たせしました。ついにこの子の名前が決まったんで、明日の19時 YouTube の横動画で発表します。皆さん待っててねー。いやブス。